やっしょーやっしょーい、ダマシラジオ、はい、61 61です。ありがてー、ありがてーですね、ほんとに。うーん、グッドボシ、グッドボシ、あれ記憶にない、グッドボシ、あれなんか先週のやつ見たけど、はい、なんか消すときにグッドボシ、ちょっとそこまで見てなかったっす。途中でやめちゃったから。ああ、そのタイプか。直前でやめちゃったから。まあまあ、ええねんけど。はい、すいません。まあ、お願いします。じゃあ、行ってきますか。じゃあ、お題。お題ガチャ。お題ハープだっけ、お題ハープ。今、なんだっけ、何やっけ、お題。ちょ、言ってくれ、よしの、じゃあ、言ってくれるよ。お題。今、一番楽しみなこと。楽しみなことね。楽しみなことね。うん。なんやろう。変なこと言いそうやったな。見えてないのに。映ってないのに。楽しみなこと。楽しみなことね。なんかあるかな。ありそうやけどな。夏とかは？でも夏結局ね、始まる前が一番楽しいっていうか。確かにな。今ぐらいが一番楽しい。そう。なんか楽しみな状況が、その、楽しいって言ったけど。うん、わかるわかる。うん。夏はもうすぐ夏かーが楽しいけど、夏はもう暑い。夏始まったらもう、夏やねん。エアコン代高。誰のためのやつこれ、暑いの。かき氷味一緒ない。まだがっかりできる。懐かしいトリビアだな。懐かしい。色ちゃうだっけ。なるか。うまいけどな、かき氷。しばらくかき氷食ってないな。じゃあもうほんと今年こそするじゃん、夏。そんな毎年言うとったんけ。もう毎年言うてるわ、俺。ああ、そうやっけか。キャンプしようとか。キャンプなぁ。うん、そう、プール行こうとか。まあ、毎年言うてるわ。キャンプなぁ。したことない。キャンプね。5、6年。予定が合わんかな、キャンプは。ほんとにね。そう、キャンプ。日帰り、グランピングね。グランピング、グランピングがなんか、ま、うん、お手軽というか、うんうん、持ってかんでいいとか。へぇー。テントも立ってるみたいな。ああ、そんなんあるんや。だったかな、確か。へぇー。なんか、ハードル低かった気がする、グランピングの方が。まあ、どうせったら泊まりでな。泊まりがね。コテージとかな。うーわー。借りて。めっちゃええやん。うん。で、誰も弾かれへんのにギター持って行ったりしてな。ええー、それはどうなんでしょう。うののがいいんじゃない？確かにね、うのとかもいいな。コテージ、あ、修学旅行だけか。あ、コテージ。あー、買い物、友達と、まあ、友達と旅行行ったことがまずないんだけど、俺は。あ、そう、中卒やから。中卒です、ね。社会に出るのが早すぎて。気づいた時にはみんな忙しい。ああ、そうか。一、うん、回コテージ友達と泊まったことあるけども、うん、一番楽しいかも。一位かも。一番楽しいよな。ウォータースライダーぐらい楽しい。楽しい。マジで楽しいやろ。楽しい。楽しいのよ。うわぁ。そうそうそう。たいな、楽しみなことって別に予定にないけど。固定軸予定はないねんけど。なんかあるかな、楽しみなこと。楽しみなことね。今後の話だもんな。もう決まってることとか。まあ決まってなくてもいいんじゃない、もう。まあ普通に映画とか。広げちゃうか。映画とか。あ、映画ね、あれ。なんかあった。新仮面ライダー。あー、出るんや。出るって。へぇ。そう、この前シングルトラマン見てきて。あ、見てきた？バチおもろかったわ。バチ？バチおもろかったな。あんま聞かんねえ。バチおもか。シンゴジラのがみんなおもろいらしいけど。あ、そうなんや。シングルトラマンのがおもろかった。俺全部見たことないな。一回見てほしいね。なんか映画な、見たらおもろいねんけどな。うん。いるまでは腰重いねんな。わかるわ。行った最近映画館。指さすなよ。ごめんなさい。終わったらしいって。あ、指さされた。ちょっと待ってください。今指さされたんで。待ってください。ごめん、もうちょっと待って。プライド高い。よし、頑張ろう。いけるいける。オッケー。先にいつ行った映画館。おい、さすな、お前。映画？映画館ね。映画館ね。いや、いつ行ったかな、マジで。そうっしょ。二年ぐらい行ってないかもな。そうっしょ。うん。そうっしょ、そうっしょ。なんか行った気するけどな。まあ、覚えてないわ。あ、行ってない。いや、すごかった、マジで。でかすぎた。日比谷の、とこ行った。日比谷っていうね、銀座の横にある。ああ、日比谷ね。はいはい、なんとなく。いかつい、マジでかすぎ。びっくりした。宇宙船かと思って入った時。でかー。でかー。
その横に青いライトがトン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 ってついてて、あ、映画始まりますさーって暗くなった時ちょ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 消えてくる。めちゃくちゃ良かった。でかくてその興奮した。もう映画館に興奮する。うん、そう、映画館行ってほしい。わかるわ。久しぶりに。俺もあんま行かんけど映画館は。俺もなんか5年前ぐらいに多分吉野もおったんちゃうかな、なんか君の名はをなんか何人かで見に行くみたいな時に、俺マジ映画館がマジ何年ぶりやぐらい、5年ぶりやみたいな言った時にもう一人テンション上がったって、映画館やみたいな、このマットを靴の上で歩く感じ、あー確かに映画館や、うわーほんまや、それが最高や、最高やったな。その補正で君の名はもめちゃくちゃ面白かった。あー確かにね、映画館で見た方がいいな。面白いと感じる。新海誠は絶対に。新海誠は。映像がえぐいからね。あの後、ポップコーンね。ポップコーンな。ポップコーンね、想定の5倍うまい。ビビった。まあ、うまいな。東京のポップコーンうまいわ。うまいな、ポップコーンはな。こんくらいでかいからね。マジ。こんくらいでかい。あ、確かにでっかいな。マジで、なんやろな、その、寝室、ホテルとかの、寝室のゴミ箱ぐらいあるような、多分。あるねー。あるわ。こんなやつ。ベッドの横のね。そうそうそう。うん。これ、なんで、こんなサイズのゴミ箱あるんか、このように、みたいなやつぐらいあるから。あるなぁ。あ、呪術廻戦見たわ、そういえば俺。ああ。最近。おもろかったね。呪術廻戦がね。そう、その時も映画館も、うわーってなったな。うん。え、どんくらいでかでも。いや、もうマジね。まあでも渋谷のとこ行ったから、まあ、うん、あの、渋谷の何パチンコ屋の上のとこかな、はいはいはい。なんか、うん、ユニクロの向こうに。いや、もう、わからん話ばっかり言ってるの。あ、そうか。東京おいでよ。東京来て。楽しいから。楽しいから。マジ、でもそこの倍ぐらいはある。でっか、日比谷、うん、あ、そうなんや。映画館でかいで調べて。1個目それ行った方がいい。ええー。でも、正直もう何やってるかもう調べていい。そこだけ言って。映画館が楽しいか。映画館が楽しい。映画館、確かに楽しいイメージあるなぁ。楽しみなこと。楽しみなことね。なんかあるかなぁ。あるかなぁ。飯とか？飯ね。飯食い、なんか食いたいもんとかある？近々食いに行くとか。いや、ないけど、あれとか、まあ、ゲームもあるか。ゲームなんか出るっけ？ゲーム、マリオストライカーズ。ほんまやマリオストライカーズ出るやん。楽しみ。マリオストライカーズね。楽しみ。どんぐらいの人がこれ見てくれるかわかんないですけど、マリオストライカーズの話。え、みんな知らんの？ああ、マリオストライカーズね。マリオストライカーズ。マリオのサッカーのゲーム。あれは楽しいっすからね。ゲームキューブであったよな。あったあった。うん。意外と一作しかないか、あれ。あ、そうかもな。二作目かも。あ、あったわ。あった ?2 で。あ、そうなんや。ピーピーピーってゴール止めるみたいなあった。3作か4作目くらいかな。はい、そう、ゲームキューブしかやったことないけど。そう。おもろいねんな、あれ。サッカーなんだけど、そのタックルで、全然壁ぶつけていいっていうね。あれおもろいな。ぶつけて、ビルビルビルってなるからね。懐かしい。ノコノコがいっぱいおってな。そう。ノコノコたちがわーってなってんねん。好きやったわ、あれ。めっちゃおもろいからね。一番仲いい友達の家にあって、それとウイレばっかやってたもんね。対局のゲームだけど、サッカーのやつやってるやん。一応両方サッカーで。両方サッカーの、ね。やってたな、懐かしい。懐かしいなーゲームな、ゲームなんかもう楽しみいっぱいやん。うん。なあ、何ゼルダのやつもあるし。あ、ブレスオブザワイルド2だっけ？2かな、確か。続編みたいな。すごいね。ワンやった？ワン、いや、ちょっとだけやった。俺、うまそう。ちょっとでやめれるんかいなつかい。でもやってないんや、意外。そう、竹内ゲーム好きやからやってる。まあ、ゲーム好きやけどね。うん。それ、ゼルダの伝説そんななんよな。そうなんや。そう、謎解きがね、まどろっこしあ、まあね、わかる。アクションが好き。なるほど、なるほど。アクションとパーティーゲーム。まあ、もちろんな、ポケモンもあるしな。ポケモンね。冬に出るから。そうなんかや。楽しみやね。アルセウスをベータ版とした、なんか次なんですね。まあベータ版に合ってるんかどうかはちょっと楽しみに。俺制作者ですか。楽しみ。そうやね。確かにゲームか。ゲーム楽しみいっぱいや。ああ。うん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 。なんかあったかな。ゲームして。テーマパークとかね。テーマパーク。マリオランドね。マリオランドってユニバーっけ？ユニバーの。ああ行ってないな。行ってみたい。ディズニーとかもな。ディズニーなんか出てたっけ？いや、あんま知らんけど、俺マジ小6以来行ってないのよ。
ディズニーランドもシーもどっち行ったんか覚えてないけど、あもう行ったら俺もうハマってまうんちゃうかなと思ってそうなんですか。行ってないもん俺、怖いから。怖いんだ。ハマって行きたい行きたいで、なんか怖いから。でもそうなん意外と。絶対楽しいやろ。絶対めっちゃ楽しいよ。めっちゃ楽しいけど、隅が意外やな。いや、わからん。俺も行ってみたら、あ、まあこんなもんかってあるかもしれんし。まあ、ポケモン好きなやつは好きかも。ディズニー。舐められたもんいない。ディズニーな、まあ普通ぐらい好きやけど、ディズニー自体は。確かにディズニーでも行った後が一番楽しいから。行った後？うん。行く前じゃなくて。帰ってきて、楽しかったなーっつって、CM で、ディズニーの CM 見て、うわ、楽しかったなー写真とか見て。うん、楽しかったなーって。確かに。余韻がえぐいから。ディズニー行きたい。そう。ディズニーです。ディズニーです。楽しみなこと。ディズニーを楽しみに来ていきます。はい。皆さんもディズニーを楽しみに来てください。じゃあねー。あ、止めてくれる？なんつってたっけな。